おはようございます。こちらは地元の区議会議員公明党の井出義博でございます。現在行われております平成25年第3回定例区議会におきまして、指定廃棄物の最終処分場の問題が取り上げられました。福島第一原発の事故によりまして発生し拡散をした放射性物質、これを含みます下水の汚泥やゴミの焼却灰など、国は指定廃棄物として管理をし、そして各都道府県ごとにそれを処理をする方針を持っています。茨城県におきましては民主党政権時でこの指定廃棄物の最終処分を高萩市上君田で行うことを一方的に決定をし発表いたしました。当然私ども公明党といたしましても、地域の住民の皆様も民主党政権のこの一方的な高萩市上君田への指定廃棄物最終処分場建設に関しましては反対をし、白紙撤回を強く求めたところでございます。政権交代により、この民主党政権の一方的な指定廃棄物最終処分場の決定に関しましては、今、新しい自公政権の中で見直しが行われております。この10月に行われました環境省の有識者会議で、具体的にどのようなプロセスで指定廃棄物の最終処分場を検討していくか、そのやり方、これが決定をしたところでございます。自然災害などの可能性が高い地域をまず除外をし、水源が近いか、住民との距離が近いか遠いか、こうした4つの尺度で最終処分場の候補予定地を5段階に評価をし、選定をしていくという方針が国の有識者会議でまとまったところであります。なお一方、茨城県におきましては2回にわたる市町村長の会議が開催をされ、県内で指定廃棄物を最終処分することについての同意が形成されたところであります。しかしその中で茨城県の指定廃棄物、比較的放射線量が低いために10年、15年という時間の流れの中で放射線量の減衰が期待をされ、それによって指定廃棄物自体が減量化されることが予想されています。したがって茨城県の最終処分場を1箇所集めるのではなく、現在14の市町村で15箇所一時保管をされている指定廃棄物、この一時保管を継続をすることによって指定廃棄物の最終処分の問題を克服していこうという考え方も提案をされておるところでございます。当然一時保管を続けていくわけですから、各市町村での一時保管体制の充実は必要になります。例えば日立市での指定廃棄物はしっかりとしたコンクリートの建物の中に第三者が入れないようなしっかりとした管理のもとに保管をされています。しかし市町村によりましては、野外にビニールシートを敷いた上にドラム缶などに入れられて保管をされている事例もあるようでございます。私ども公明党としては、こうした指定廃棄物、放射性物質を含む廃棄物の管理を国の責任でしっかりと行うこと、具体的には野外に保管をされている指定廃棄物は屋内に移すこと、そして雨や風が直接吹きつけることのないように、竜巻や突風などの被害がないように対応すること、
床面もしっかりとコンクリートの床に保管をし、万が一にも放射性物質が地下水などに触れたり地下に拡散をすることのないようにすること、さらには一般の方や第三者がその指定廃棄物に触れられないような防御の体制を確立すること、こうしたしっかりとした安全体制を国の責任で作った上で一時保管を10年、15年という一定期間続けることが得策ではないかと提案をしているところでございます。住民の皆様の安全をしっかり担保した上で、新たな風評被害を起こさない、住民感情にも配慮をする、こうしたやり方が最善の方法だと申し上げたいと存じます。おはようございます。こちらは地元の県議会議員、公明党の井出義弘でございます。週に一度、日立駅ご利用の皆様に、私ども公明党の県議会での活動、政策、実績などにつきまして、ご報告、ご期待をさせていただいております。